後ろのホテルから、これから小野荷町までお客様を迎えに行きます。帰ってきてお昼から、北方方面、お迎えと観光案内があります。午後3時、過ぎになりますか。ホテルから北方、北会津、方面に、送りがあります。それで一日今日運転です。前方に見えるのは、ネズミから始まってイノシシドバル、ネウシ、トラ、タツミってありますよね、はい、でその他に あとは中国で始まっている十漢っていうのがあって、これは皆さんご存知の通りに高圧兵なんとかなんとかなんとかってなっていって、高っていうのは木の絵っていう名称でやっています。 それとの十二支との組み合わせでやっていった時に母神は立つ、それから神は犬かな、それの組み合わせで母神っていう風な名前をつけた。その年はたまたま母神だったというようなことで、これは60年に1回この十二と十が。白虎隊っていうのが一番年の若い16、17歳の年の人たちの隊列。それが日向内輝っていう人がそこの親分ではねえな、隊長になって、そこを守りに来たわけで、これは松平傾向を守る守備軍なわけですね。それが16強という名残があって帰っていいのかなという思いは。自分が一人だけ来たいんだよ。慎重に降りないで。コロコロと転ぶからね。うん、そうだ。下道だ。下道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 。下守るその通りで秋
あくまでも伝承で、うん、言い伝えであって、それは皆さんが本気にするかしないかは。可愛い靴の中見て嫌だな。だからさ、記念撮影して、はい、あそこの白虎隊っていうとこいいで撮ったら、だから今そうするんだって、ここ見に来たんだって。そうだ。大丈夫だ。オランダ人なの、ヒデユ人の人なの、日帰りでしょ、日帰りで、歌丸、日帰りで、正嗣君と、みんなで行ったらよ。